機の手入れは万全だぞ。クソジャガー。どこへ行けば他の門までたどり着けるのか。下がっていてください。あれは我々が処理します。あんた帝国軍の。セイケースリング、今は同盟軍の兵士です。こいつの相手は我々に任せてください。手強い相手です。全力を尽くします。武器の手入れは万全だぞ。クソジャガー。すまない。だ、ふんぬ。よし、せし。行くのじゃ。制御リング起動。攻撃を開始する。
を使います。立ち上がってください。スバルバトン天国の力を、正義を我が手に。ルーンを使います。立ち上がってください。すまない。やっおらさ、さわしらの勝ちじゃな。楽勝だったな。また可愛くなってしまったの。ありがとう。いえ、それよりも早く逃げてください。急いで、いつ帝国軍が来るか分かりません。そうそう、俺たちみたいな格好の奴らがいたらそいつらからは逃げてくれよな。本当にありがとう。帝国軍に気をつけろというのはやや複雑な気持ちではありますね。よし、俺たちも行こう。うんうん、ノア君のおせっかいに付き合ってやろうじゃないか。気を抜くなよ。いつ帝国がここまで来るかわからんのだぞ。そうだな。それに市民の犠牲もできるだけ防ぎたいなら急いだ方がいい。ではメンバーをお選びください。よし、じゃあ行くか。できたら書をたしなんでいたいのですが。じゃあ行こうか。よし、行こう。俺たちは東門だよ。Thank you.
戦わずに済むのが一番なんですが。はいはい。よっ。この一刀に。やっ。どうだ。よし、はい、これで勝ちだ。楽勝。いいね。行くぞ。やった。おりゃ。やった。え、やった。これはいかがです。そろだが、あれだな。逃げ道が。すぐに逃げ道を開く。待っていてくれ。
くらえ。これはいかがです。完了です。強くなれたかな。聞いて憧れてたんだ。頑張ってください。いや、ノア君、憧れの存在とは偉くなったね。そんなことないよ。悪いことじゃないさ。さて、ここの門は開いた。俺たちもみんなのところに戻るぞ。それじゃあ、私らは南門だね。ああ、敵の軍勢が来る前に市民を逃がす必要がある。急ぐぞ。それじゃあちょっくら行きますか。ちょっくらって、そんなお気楽に言ってていいのかな。
ですが、気を張りすぎるのもパフォーマンスが低下しますよ、ミルン。ああ、いつものように行けばいいのさ。ガーディアンとして振る舞うだけ。では、メンバーをお選びください。よろしく頼むぜ。儲けは山分けでいいぞ。お嬢様のためにも。よし、それじゃ行こう。はい、行きましょう。地図は確認しておきました。案内はお任せください。強くなるかね。あれ？
どうやらここが一番の当たりだったようだな。来ますよ。ああ、やってやるさ。皆さん、頑張りましょう。次はあの門を塞いでいる化け物ですね。ああ、こっちは大物だ。おやおや、いたずらはやめてもらおうか。なんだ。我が名はデイラード、アンデッドロードだ。悲しみ、怒り、それらが入り混じった芳醇な悲鳴を楽しんでいたというのに、どうにも邪魔が入っているようなのでね。くそ、やっぱりお前か。こいつはいい。村での恨みを晴らさせてもらう。悪いんだがね、それには付き合う気はないんだ。どうにも気がそがれたので、相手はこの子らにしてもらうことにしたよ。来るぞ。皆さん、頑張りましょう。
ルーンの力よ。やっはっ、これで気合い突撃大打撃。言うほどのこともなかったな。さあ、今度はあんたの番だ。おやおや、もう勝ったつもりとは。まだまだお楽しみはこれからさ。え、変身した？それも可愛くないです。ではたっぷりと楽しんでいってくれたまえ。逃がすか！メリサ、来ます。2体もおまけ付きとは本当に当たりだな、こいつは。始めるか。レイ、デミ、急所を狙います。打撃、ヘイ、エス。ルーンの力よ。
見せてやるぜ。頼む、フミ。フルバースト状態を使います。前段シュートやりました。ソレ気合突撃大打撃。ですよね。だがあいつを逃がした。次は絶対に。ムカつくやつだがな、クールになれよメリサ。だけど兄貴、借りは返すさ、絶対に。それに今ほら、やった逃げられるわ。あれはガーディアンだろ。助かったぞ。今はあれでも十分な報いになるさ。違うかメリサ。わかった、兄貴。ヤルナンを怪我したあのアンデッド野郎は許さないけど、今はやるべきことをやる。な、今はそれでいいさ。さあ戻るぞ。ええ、戻りましょう。皆さんが待っているはずです。メリサ、そっちは？ウェーブの兄貴が言うには当たりを引いたみたいでね、時間がかかった。でも市民たちを逃がすことはできた。これでできるだけ多くの皆さんが助かるとよろしいのですが。ああ、あとは幸運を願うだけさ。わかった、じゃあ俺たちも脱出しよう。そうですね、ここから東の
トゥーノーズの町から渡し船でユークリスの領地へと退却しましょう。渡し船？ユークリスとノールスターの国境になっているタイガを渡るのよ。揺れがきつくて、またあれに乗ることになるのね。ちょっとうんざり。ねえねえ、キャリーのテレポートで逃げるのは？少人数なら可能でしょうが、兵の多くを見捨てることになります。おそらく軍の再建は無理になるでしょう。ここで完全に望みを捨てるわけにはいかないな。急ごう。いつ帝国軍やキーナーンの軍勢が追いついてくるかわからない。ああ。エレクトラ将軍。どうした？まだ逃げ遅れている兵士がいるはずだ。追え！可能なら捕虜に取るんだ。はい。ボルディス様、どうした？これでいいのでしょうか？俺は分かっているさ。だが今はそれに、ここで見逃したところで運命は変わらぬかもしれん。キーナーンの軍が市内に？思ったよりも早い。まずいな。まだ残った兵を集めきれていない。ここで追いつかれる兵が出るかもしれない。ならここで時間稼ぎをした方がいい。そうだな。それなら俺が。ノア。エレクトラさん。その役割は私にやらせてもらえないだろうか。だけどお前の望みは皆を守ることなのだろう。それならば皆と共にここを離れ仲間を守るんだ。でもノア、お前が会議の場でみんなを守るために戦うと言った時、サラス様はそれを笑い、ヴァール・モーリスはそれを偽物だと疑った。だが私にはお前のその気持ちは本物だと感じるし、その気持ちこそが人々を引きつける力になっている。エリエール城がお前の中に見出したのはそういうものなのだろう。まあ貴族出身の私が綺麗事言うとね、いろいろと嘘が生まれるわ。でもノアは少なくともそこには嘘はない。だからな、ここでの時間稼ぎは私にやらせてほしい。ノア、そしてお前たちはすぐにも逃げるんだ。次の勝利のために
それに私は恩を返さなければならない。王命だからですか。それも半分だ。でも、おい、行くぞ、ノア。これ以上は将軍の気持ちを無駄にすることになる。そうだろ、ノア。わかった。東のトゥーノーズの町へ向かいましょう。エレクトラ将軍、ご分を。意地を張りすぎないでよね、将軍。マキシム、お前たちも早く。そうはいきません。我々はノールスターの軍人だ。将軍を残してはいけません。これは私のわがままでもある。この町は戦争孤児だった私を受け入れてくれた。サラス様はそんな境遇だった私を偏見を持つことなく取り立ててくれた。平和が続くならサラス様も良き君主であり続けられたであろうに。そしてサラス様への恩も、守ることができなかったこの町への恩も、私は返せていない。だからな、せめてここを去るのは私が最後でありたいのだ。そうですか。わがままに付き合う必要はない。逃げたいものは逃げろ。申し訳ありませんが、それは聞けません。将軍がわがままを言うなら、私もわがままを言わせてもらいます。好きな女を守るために命を張る、その程度のわがまま許してもらいますよ。何よ。あ、隊長ずるい。俺も将軍のためなら。そうだ、俺だって。お前たち、エレクトラ将軍の覚悟を無駄にするわけにはいかない。トゥーノーズへ行くぞ。